行け。聞いてないのか。行け、こいつやねえと。相手は動揺している。バカめ、こいつやレートはただでかいだけじゃない、スピードも増しているのだ。だったら小細工なしで真っ向勝負だ。いかん。どこまで耐えられるかな、第七宇宙の戦士よ。危ない。跳ね返せ息子。やれこいつやねえと。父さん、よーく頑張ってってこ、減ってきて悪いんだけんどよ。おめえのおかげで体力も少し回復したし、こっちもやられたまんまじゃ収まりつかねえからな。わかりました、一緒に戦いましょう。向こうは3体が合体してやがるんだ。こっちも3人であんな鉄くず野郎さっさと片付けるぞ。よし。